仲良くしていいよ、もちろん。当然じゃん。後輩と仲大丈良く。夫ですか？後輩なのに生意気みたいにならないかな？なんない。そっか。生意気な後輩いっぱいいるから。シオンたんとか。紫シオンとか。ちょっとそれはまたジャンルが違う気がするんですよね。紫シオンとかね。あ、僕か。シオンとか。シオンとか。一人しかいないのかもしれない。生意気な後輩。坂本。あ、3つだ。小より。生意気な後輩リスト。生意気な後輩好きですね、もしや。好きだよ、大好き。なるほど、じゃあ生意気になるぜ、うんちそう、3つあったら、あ、待って、シオンたん先輩ガチじゃんなんでだろう、なんかね、なんででしょうね。むっちゃね、後輩だと思ってた。なんでだよ、子供だからかな。子供なんだよな、すっごく。生意気な後輩、4期生、生意気な後輩、4期生部門、カナダ、おートワ、おールーナ。あれ以上。おー続いて5期生部門。はい。で5期生の生意気な後輩枠ね。ラミー、ねねチョイスがある。以上です。ホロックスの生意気な後輩、生意気っていうと難しいです。坂本、はい。小より、以上です。やーでもさ、勝てると思うな。ラプちゃんはね、生意気じゃないんだよね。ああ、確かに丁寧な方だ。ラプラスは、言わない方がいい？丁寧な方ですね。いい子だよ、あの子。はい。僕は名前、青くんですか？ 3、4、5、6。もう。3、4、5、6だ。だってそんなのどうしたらいいこれ。